こんにちは。業界33年不動産バカの頑固やじ、アイナル不動産センターの矢吹匠と申します。どうぞよろしくお願いいたします。まあこういったですね、カメラの前でお話しするというのは、全くね、初めてでございますんで、まあお聞き苦しい点があるかと思いますが、ご容赦ください。私はですね、不動産業界に携わりまして、まるっと33年ですね、ハウスメーカーで、16年で自分で、不動産会社を起こしましてですね、ちょうど今年で17年目になります。まあいろんなね、経験をさせていただきまして、まあ年も取ってますが、その分この頭の中にですね、経験もあるいは知識もですね、まだまだ十分ではございません。毎日毎日勉強の日々ですけども、そういったものが詰め込まれていると思います。まあ私がね、一番忘れてはいけないことは、まあ、このアイナル有限会社をですね、作るときに、妻ですね、それと兄弟あるいは知人の皆さんにですね、いろんな応援をいただきました。まあ、資金的な応援もね、いただきました。まあその恩にですね、報いているかというと、まだまだですね、報いていないなと。まあ結果はですね、これからますますですね、出して、まあ社会に報いると同時にですね、その恩に報いていきたいと、まあこれが私のですね、まあ生涯の課題だと思っております。ところでですね、今日この動画をご覧になっていらっしゃるということは、まあ不動産に関してですね、何らかのまあニーズといいますか、必要性をお持ちなのではないかと思います。まあ不動産を買いたいのでしょうか、あるいは探していらっしゃるのでしょうか。また、賃貸アパートとかマンションですね、なかなかいいのがないなということでお探しなのでしょうか。まあ、あるいはですね、お手持ちの不動産、まあなんとかですね、売れないものか、あるいは売りたいなと、あるいはどうしたらいいのかなと、まあそういった思いをお持ちなのでしょうか。また空き室をですね、まあ持っていらっしゃってなかなか埋まらなくてですね、どうしたものかと、まあ困っていらっしゃるオーナーさんなのでしょうか。まあ不動産はですね、まあ人と関わって初めてですね、その価値を光らせるといいますか、まあ我々の生活に役立つといいますか、そういった側面がありますね。ですからまず人と関わってない不動産というのは、まあ、基本的には実際に生きていない、活用されていないということで、あまりあってはならないことかと思いますね。今の空き家問題なんかも、まあ、そういった面があるかと思います。まあ私たちの仕事はですね、そういったお客様のですね、夢あるいは思いですね、あるいは願い、希望といいますかね、そういったものを不動産を通してですね、現実の形にしていくお手伝いをさせていただくと、そして、まあ、多くの人にとってですね、まあ、不動産に関わるのは、人生におけるですね、何らかの始まりの時ではないでしょうか。まあ、家族の変化だったり、あるいはまあ生活の変化だったりですね、まあ前向きなケースですね、未来が見える、そういった未来のためにですね、行う前向きなケースだったり、あるいはですね、まあ残念ですけれども、まあちょっと、まあ、後ろ向きといいますかね、まあローン返済がこんなになったと、あるいは、相続問題で揉めていると、まあ、そういった形でですね、まあ家を処分しなくちゃいけない、あるいは売らなくちゃいけない、まあ、不動産を何とかしなくちゃいけないといったですね、ことで困っていらっしゃる、
まあ、そういったケースも多々あるかと思います。まあ、いずれにしましてもですね、まあ、今のある現状をですね変化させて、あるいは変えたいと、まあ、そういった、ニーズをお持ちなのではないでしょうか。まあ、私たちはですね、そういったニーズをしっかりとですね、受け止めて、まあ、お聞かせいただいてですね、まあ、お客様それぞれ、抱えている問題異なりますし、思いも異なりますから、そういったものをね、しっかりとお聞かせいただいて、お客様に合ったですね、それぞれのサポートの方法もありますんで、まあ、今までの経験なり知識なりをフル動員してですね、お手伝いさせていただきたいと思っております。まあ、ちょっとね、何を言ってんだかわからないと言ったところもあるかもしれませんが、どうぞですね、何なりとお気楽にですね、この不動産バカの頑固親父を活用いただければ、これに優る、まあ、喜びといいますか、まあ、やりがいはですねありません。どうぞ一つよろしくお願いいたします。